皆さんどうもどうもよろしく、ボロシドローン TK です。ではね、今日もソマリナプシックス失われた教会たち40回目ですね、やっていきましょう。では何事もなくね、終わったんで前回ね、まあ今回もやっていきましょう。今回はストーリー進めていく感じでやっていきたいと思います。よし、ではやっていこう。あれ、これってどうしたの、レックス。そんなに驚いて。驚きもするよ。これカイロの船じゃないか。そうなんだ、俺も驚いたぜ。長くまで全く同じなんだからよ。まあ寝泊まりするにはちょうどいいんだけどな。レックスもこの船のこと知ってるんだ。ああ、見慣れたものがあるとちょっと安心するな。俺もここで寝泊まりしようかな。おう、歓迎するぜ。おじさんとおばさん、おいおじさんとおばさんって言ったあかんこと言ってなんか怒らせる感じじゃね、これ。で、そこでビシッと言ってやったわけよ。俺の真似は10年早いって。兄貴、それいくつの花時の話なのさ。そんな昔話ばっかりしてると、カイロおじさんって言われちゃうよ。それを言われたくねえな。カイルさん、ソノーラさん、ちょっと お尋ねしたいことが。ラディリア、どうしたの。実は、大校長、じゃなかった。アティ様を見かけませんでしたか。大校長え、青空学校の大校長になってんの、すごいな。アティ、さっき出かけたぜ。なぜか休業なら生活するの手伝う。いえ、急ぎではないので、後日改めてお伺いします。わかった、アティが戻ってきたら伝えておくね。はい、よろしくお願いいたします。カエルさん、どうかしましたか。初めて会った時も思ったが、マジでアルデラ似てるな。ああ、確かにさっくり、名前も似てるしね。おかしでした。島に関わる方々と接触すれば、こういうことは想定できたのに。ねえねえ、ラジリアってさ、アルデラのことを知ってる。どういう関係。大校長のことなどは、せつつ、何とかごまかさないと。そうですね。アルディラ様の名は未来でも広く知られており、私のマザーも敬愛していらっしゃったといらっしゃったそうです。私は高名なアルディラ様のような方になれるようにと、マザーの思いが反映されたのかもしれませんね。アルディラって未来でも有名人なのか。なんか身内が立派な人になったみたいで、ちょっと嬉しいかも。このくらいの情報なら未来に影響はないでしょ。そうなるとさ、ラディリアは未来のアルディラの子供ってことになるのかな。え、おお、そう、確かにそうなるな。いや、すいません。どうしたの。私がアルディラ様の子供というのはどういうことでしょうか。直接的な血縁関係ではないですし、何より私は機械人形ですよ。ですし、つながりとか機械人形だからか、そんなの関係ねえよ。大事なのはアルディラのようになってくれっていうお前のマザーさんの気持ちだろ。まさに気持ち。そうそう、それにこんなに似てるんだもん。私たちも親戚の子供っていうのかな、という関係の方が親しみやすいしさ。お、それいいね。じゃあお前はそんなのおばさんってことか。おばちょっとやめてよ。それにそういう理屈なら兄貴こそ、さっき言ったカイロってたんだよ。確かに本当に素敵な方、人たちです。私たちのマザーの感情が豊かにしてくださったのはきっとこの人たちのおかげなのかもしれませんね。ほら、兄貴が女の子に変なこと言うから、ラリリアに笑われたじゃん。お、俺のせいかよ。ごめんなさい、そういうことに。でもありがとうございます。はい、おじさん、そんなのおばさん。その言い方話。うわぁ。で、あそこだけ、イストの部屋に、まだなんかあるんかな。人が出たんかな、また。名所について、あの世ってことふと思ったけど、なあ人、一体あの名所ってのは何なんだ。なんかちょっと多くなかった今、何なんだってどうして私に聞くんだい。いい人なら知ってると思って、何か知ってるなら教えてほしいんだけど。あれは魂の赤みたいなものだよ。魂の赤って何なんだ。あれは転生の際に吸い落とされた様々な生命のカルマが凝り固まった激物だ。罪や汚れと言ってもいい。本来は貝の狭間を照らす浄化の光によって新たな魂として還元されていくものだが、
よからぬ手段で呼び出したのだろうが、ともあれ、みだりに触れるべきものではない。完全に侵食されてしまえば、魂ごと腐り果ててしまう。ドロドロに溶けて、メイドそのものになってしまうんだ。へへ、ゾッとするな。あれが生き物めいた球団を取るのは、溶けていった者たちの記憶の影響によるも、よるのかもしれない。おかしいのね。それだけ物知りなのに、どうしていい人はみんなに話そうとしないんだ。管理者は、傍観者に徹するべきなんだよ。こうして君たちは保護していること自体が、イレギュラーと言っていい。今でも本当は関わるべきでなかったのかと迷っている。でもこうして私たちを助けてくれているじゃない。それを曲げたのは、ラージダムが関わってしまったからだ。君たちはたった二人きりのフィルージョな住人で、管理者として見捨てることはできなかったんだ。それにさすがにそろそろ潮時だったのかもしれないしね。それってどういう意味？発見した。な！何を発見した？まだ、え？星降りの大丘じゃない？あ、人泣きがいるやった。間違えました、はい。イスラ。イスラ？あれ？なんか、聞いたことがあるような。なんとか逃げ切った？わかりません。まだ気を抜かない方がいいと思います。いつまた見つかるかわかりませんし。そうだよね。まだ気を抜けないか。見つかった！逃げましょう。どこまで追ってくるんだよ。バッキンすら。あ、おった。待て。おい、イスラとイスラがどうやらあの二人を追われているらしいね。落ち着いている場合じゃないでしょ。俺みんな呼んでくる、うん、イスラがイスラを追いかけて、なんか面白い感じになってるね。新しい仲間が見つかったっていうのは本当か。あ、追われているのは君たちがしている者たちかい。イスラ、けどイスラを追っているのもイスラだぞ。それ言ったらか。ちょっと笑けてくれ。追われている方はともかく、追いかけている方は前にあったやつだね。ええ、あれは影帽子です。私たち前にも戦ったことがあるんです。あれが影帽子。本当にそっくりなのね。こうしてはいられない。早くイスラを助けに行かねば。落ち着けよゾリア。一人で行くつもりか。しかしレックス、俺がどうこうしよう。あの影帽子には借りもあるしな。そうですね。今度はクリを取りません。ルバイル様が行くとおっしゃるなら、バクもお供します。アズリア、みんなこう言ってくれてるんだ。今はみんなに協力してもらおうじゃないか。みんなすまない。礼なんてことが終わってからするもんだ。それよりもさっさと助けに行ってやろうぜ。イストもいいよな。あ、彼らがいるところまで案内しよう。よし、みんなイスラを助けに行こう。よし、行きましょう。今回これやって終わりますかね。お、え、なんやここ。なんか近未来的な場所ですね。イスラがイスラを追っている。なんともシュールな動画よの。すごいなんだよな。寝返っているイスラと正常なイスラ。まあ、それすごいよね。ああ、僕はすごい好きだね。待て。キモい。てか頭いかれてるやつや。どうなってるんだよこれは。どうして僕はもう一人の自分に追われて。これは夢なのかっていう感じやろ。一体あれは何者なんだ。なぜ僕をこんなに追い回すんだ。僕にもわからないよ。ただとにかく危険な存在であることは確かだと思う。うん、逃がさないよ。ダメだこれ。ごめんよダイス、僕のせいで君まで襲われてしまって。気にしないでイスラさん。見知らぬ場所に飛ばされ一人で怯えていた僕にあなたが手を差し伸べてくれたように、今度は僕がイスラさんのことを助けてみせる。行くよプラズマボルト。お、キン。なんかもう頭が
いちゃってる人おるよ、ここに。ダメだ、威力が全然足りない。これじゃもう目くらましにも使えないよ。ここに来てから出力が弱まってるみたいだ。お、あ、また一緒です。こっちは正常な人だ。しつこいな。イーサラさん、止まらないで。ダメだ、ほら。無茶、言わないでよ。っていうところに現れるラージの一個。僕は運動は得意じゃないんだ。なくてもさ、急須猫を噛むって言ったように、そういうさ、たまに身体能力上がるやん。それと一緒やん。あ、後ろ。危ない。死になよ。うん、頭いかれてるね。うわ、ね、正常の石だからやられるね、これ。石田さーん。間一髪か。アスリア姉さん、もう大丈夫だぞ、リスラ。よく頑張ったな、アスリア姉さん。よかった、無事でいてくれた。俺が笑ってくるわ。なんかお前がリスラのジルか。私の弟の真似などしよって。絶対に許さんぞ。なんか笑ってくるよ。覚悟しろ、偽物め。アソリア、大丈夫か。弟さんは無事か。間に合ったか。兄さん、兄さんじゃないか。え、僕が。僕が。兄さん、会いたかったよ。元気そうだね。よかった。その、ごめん、どちら様だっけ。どちら様だっけ。そんな、どうしてだろう、兄さん。うわー、これベリエイド、なんか違う時間軸から来てるね、これね。お兄ちゃんは、ベリエのお兄ちゃん。お兄ちゃんは、分けてあげない。ひどいのか。どうやらここでも時間軸の違いによる悲劇が起きているみたいですね。そうやね、レディと同じ感じやな。レシーか。あの方の気持ち、痛いほどわかります。仲良くなれんじゃね。お兄ちゃんはペリエの誰にも渡さない。僕にとっても大切な兄さんなんだ。するわけにもいかないよ。いや、もうそういうのはいいから。所有権とかはひとまず置いといて。所有権じゃないし、目の前の敵に集中するんだ。まずフォルス人やし、物ちゃうから。死になよ。死ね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 。うるせえぞ、てめえがとっとも死にやがれ。言えてるよ、バノスさん。ジルを相手に張り合ってどうするんだよ。さて、イスラのジルが手にしている剣、あれはもしかして。ええ、キルスレスです。そうか、やはり。お、何かが。ああ、やっぱり。ああ、おいおい、帝国軍の兵士たちもお出ましかよ。うん、ちょうど一番隊になってきてるんですよね。記憶の残滓から生み出されたゼルン。次、結構な数を用意してくれたものだ。これね、戦闘になったら終わって、その次でね、まあやっていきたい。よし、行くぞみんな。偽物からイスラを守るんだ。ええ、いや、もうやってしまうか。やってしまうか。うん、まあちょっと時間長くなりますけどね、ちょっとね。うん、アズレイが敵を5体以上撃破。あ、ちょ、見えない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 。あと見えなかったよ。どうしたの？俺の目どうしたの？うわ、なんか、めんどくさいところ。よし、まあやっていくか。え、ゲスト、イスラレベル 14? すご。
まあ、最初ね、こいつね、レベル上げたんですよ。で、12にね、セイロンやってきました。マグナと、あと、ミシェルとフェアだけ10っていう感じではない。ナスミとネスティも一緒そうですね、確かに。あと、バロス。ところどころレベル上げてるんですよね。ところどころ。では、まあ、やっていきましょうかね。まあ、ラー、10。カイルで行くか。アムも出していくか。ただ前線はカノン入れていこう。うん。で、あとはアメル後ろに入れていって、で、アム入れていって、夏に入れていって、あと一人はネスティに行きますかね。では行きましょう。10分以内に終わらせる。うん、さ、負けん前を持っているなんてこいつは厄介だな。でも子供にしては負けません。姉さん、イスラ、お前下がっていろ。不穏な輩が弟の姿を見えるとは許さん。そっか、許さんか。さあ、行くわよ。うん、終わりせいでいくな。げ、あかんかった。11か。まあ、そこまで食らわんな。うわ、強い。うわ、強い。キュアプリング、これはダメだ。バッケン覚醒。いや、やっても一緒やな。まあいいか。いや、遅いよ。あれ、当たってない。やった、助かった。行くわよ。おお、アム、アム、アムで、こいつに。いや、終わらす。残念だけどね。スキルポイント、よし、もらっとく。そしてここやな。いや、これでどうだ。いいぞ、いい調子やぞ。行くぞ。よし、ここで行動終了。チャージしててもいいねんけどね。うん、チャージあったら使っとくか。アイテム特殊チャージある。こんなのもありますよ。うん、待機します。戦闘開始だ。まあこいつは行動終了でいいわ。頑張ります。よし、これで、あははって頭壊れてるやつ、やめて。行くぞ。よし、相手が悪かった。いいぞ、始めるぞ。ここじゃあかん。いまいち無理。行きますよ。よし、ここで、この、あれ、ペコ、キュアポリングか。手加減はしません。やっていこう。回復します。うん。ひとまずはこれで。これやっとくべきやなって感じだ。召喚術でゴルムでいけるかな、めちゃめちゃ。あー、くるわ。よし、ちょっと、威力でいっちゃうよ。少なかったな。しまい。行こうか。イスラ、もうちょい、これでいいでしょ。ここら辺で止まらせる。仕方ないわね。うん、もうこれで一緒。俺の番だな。そうやな。ジュペルスレイグ使えるやろ。使っていこう。全力で突っ走る。よし、これでできる限り早く終わらすと。じゃあ、じゃあ行動終了で。どんなとこかな。あれないんよね。よし。で、あー、無理無理無理。あー、終わった。まあ、召喚術でゴールもあるから、これでちょっと、まあ、全力で行くぜ。参っちゃった。見せてやる。あかんか。よし、こんなとこかな。行きますよ。
待機します。ダメだこれ。おたけびしやがった。うん、49結構食らうな。うわ強いよ。でもまあ終わった。力を使うぞ。よーし、アクセス。危ない危ない。よし、一度待機だ。あいつはやっとくべきや。早く終わらせようか。お、こっからいける。お、チェインアタック。あ、ありがとう。邪魔だよ。いいぞ。助けて待って。あかんかった。ロックラッシュ、これでちょっと進行。集中させて。旧型変速装置。何それ。は、行くわよ。召喚術で、ライダー。違う、ゴレムでもないし。今はいいや。なら。ここにやりといて。よし、これサモンバーストじゃない。じゃない、ペコペコペコ。呼びかけに答えよ。立て直そう。あ、ミスター。焦りは禁物。これちょっとミスター感じが否めないけども、まあしゃあないな。頑張ります。うん、そういや これね、確か特殊でこれや。加護の祈りこいつ。オッケー、ナイス。いいぞ。それがあるの思い出した。よし、で、ナイス。え、あ、ちょ、あ、死んだ。ちょっと待って、うわ、ちょっと待って、イスラがやばい。行くよ。あー、あれも欲しいけど。ちょっと待って、やってもた。うん。あ、ちょ、どこ行っている？一匹ずつやっていこう。次次、僕の番ですね。うん。おー、まあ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 、いいんじゃ。次や。終わりです。うん。始めます。これいけるかな。ゴレム、メタルピッチャー、あ、あかんか。シャインセーバーとかやっちゃうな。いまいちな。いまいちな。はい、味方にも当たるからさ。それが嫌で。あ、終わる。じゃあ、甘っ。おー、怖い。これでいいでしょ。ここに仕方ないわね。いさすわ。あえてな。まあ、あそこのあれはいいわ。終わらす。よし。残念だったね。まだ終わらんのか。うわ、強っ。待って、あ、死ぬ。やば。こいつら強っ、ほんま。せいや、焦りは禁物だ。行きますよ。うん、結構ね、キュアプレイン。手加減はしません。回復します。危なっ。こいつが死んだら終わるからな。戦闘開始だ。うん、ゴレム、メタルピッチャー、終わるん。力をつけないっす。アクセス。いいぞ。あともうちょいやな。え、嘘、強っ。早く終わらせようか。はぁ、はぁやねんけど、ほんま。こいつはちょっと、後ろ下がらせとく。こいつやられちゃうから終わるからな、仕方ないわね、実際に。
あいつに。こんな感じかな。僕の番ですね。行ったら危ないから。ちょっと待って。マジか。せいや。マジか。終わりです。うわ、よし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 。うわー、やば。行きますよ。ダメだこれ。お、スティンクルさ。力を貸して。いけるよな。いけるいける。よし。焦る、マジで。行こうか。こいつが死んだら終わるから。これでいいでしょ。まずここに刺しとくわ。うお、大丈夫。戦闘開始だ。怖。あ、ロックやった。大丈夫。もうこれで終わらす。満身創痍だけど。やれやれ。話にならないな。イスラが編集になってもうたな。レックスかアティーか。アティーがバッキンスラを撃破する。どれも無理でした。はい、レベル上げとこ行って、一個ずつな。まずは。で、それやって、まあ、今回は終わりにしましょう。普通の地か。釣れはいいな。うん。これがいいな。まあこれもいいか。で、37と、あ、これあげとこう。あ、7、あ、あったよかった。あれあげていいかな、あんな完全な10になるとこ。これ13まで開けとくか、うん、お、何クラスチェンジできるようになった。あ、何それマダンの一種を持ってた。え、ここの狙撃機種ん、あ、こっちやな。杖かいらねえいらねえって。混乱レベルの時は向こうと。逆境はいらんな。あんま好きじゃない。使えそうなんねえしな。魔法攻撃の威力プラス、これ良さそうやな。ではまあ今回はね、まあこんな感じで終わって、次回、ここからね、やっていきたいと思います。ではご視聴ありがとうございました。アリュー、アリアス、グッバイ、サラバ。ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録、ツイッターのフォローお願いします。他にもゲームタイトル五巡縛り、ツイッターの方では様々なことを企画の人たちでやっておりますのでフォローお願いします。あと概要欄のところにアーから O までのパートへの動画を集めた再生リストの URL とゲームタイトル五巡縛りの詳細を書いておりますので、ぜひそちらもご確認ください。では、さらば。